前回までの僕と小人の物語は、ついに四つ葉観音に会うことができた。よくここまで来れたな。剣お前の望みは分かっておる。一つ私から質問させてくれ。お前が思う幸せとは、お金がたくさんあることか、それとも高価なものをたくさん持っていることか、聞かせてくれ。幸せ。お父さんが僕が子供の頃に教えてくれたな。いいか、ケン。楽しいことを考えていると楽しい出来事が起こる。嫌なことを考えていると嫌なことを引き寄せるんだ。だからいつも楽しいことを考えて生きるんだ。心がワクワクしていればいつも心が穏やかになる。人は穏やかな人の近くにいたくなる。そして尊敬される。お金があること偉い人が幸せなんじゃない。いつも穏やかでいれる人が幸せなんだ。辛いことはたくさんある。そんな時でもワクワクすることに目を向けるんだ。僕は四つ葉観音に答えた。幸せとはいつも穏やかでいれること。どんな時も穏やかな気持ちで。小人を見ているといつも心が穏やかになります。だから私は幸せです。悪くない答えだな。よかろう、観音つゆを与えよう。じゃこれからも諦めるなよ。わしからの真言はおだ、覚えておくといい。ありがとうございます。幸せでなんだろう。幸せでなんだろう。Thank you.